みんな、準備はいいか？我々は今、悲惨な戦争に身を置いている。勝利をこの手につかまんとする意志を、私に見せてくれ。犠牲をなくし、苦痛を断つために。血が尽きる前に、水石で歯を研ぎ、小さき明かりを残せ。さすれば炎は、ナタのすべての眼差しとつながる。苦恩の暗闇さえも、我々を分かつことはできない。泥まみれの水石、こだまするテペタル。集い、散り、燃え尽き、蘇り死ぬ。神聖の炎の羽、黎明の一角を見せよ。火山を踏破し、太陽をつかむ英雄。冠を授ける烈焔、きらめく光は聖画のごとく。我が最初の一歩を導きたまえ。全てを見通す者は、己の死を予言できたことを喜び、宴を開く。今こそ肉と骨と杯を掲げ、力を尽くした英雄の望みが叶ったことを祝して、最後の歌を聞かせよう。王術の灯火は燃え盛り、宝魂の烈焔に至る。全ては振り返らぬ命のため。我々の全ての所業を必ず炎が審問するだろう。我が生涯の苦難を墓碑に刻んだ。それを有していたことと、それを超越したことを記念するために。時空を超えし英雄たちよ、機は熟した。大炎の洗礼を受け、祝福された光栄を手に、力の真の意味を知り、剣心の定めをたどって、やがて超越の炎を迎える。ナタのために、ナタのために。ハボリムの名において野良者の戦争の開幕を告げる。終戦まで半盆の歌があらゆる命を守ることを誓おう。すごい力が秘められてたなんてびっくりだよ。つまりこの後の戦いでは聖火を通じて復活できるってことだな。ああ、もう二度と犠牲者は出ない。敵を一掃する時が来たってことか。奪われた土地も全部取り返さなきゃ。ナタのために見落とした全ての人に敬意を。行くぞお前ら。行くぞ。パイモン、旅人、あの時駆けつけてくれたこと感謝する。おかげでクイクが最後の言葉を残すための時間を得られた。もし私が暴走を抑えられてなかったら、今こうして反撃の機会を手に入れることもなかったろう。それよりお前のことが心配だぞ。大丈夫か？しばらくこの胸の使いは取れないだろうな。だがそのことは一旦置いておくしかない。今はブーカの意志を果たすつもりだ。
私が味わった葛藤と苦痛はどれも試練に過ぎない。試練はやがて私の力になる。そして私はクイクが思う最も誇らしい姿になるんだ。よし、行こうぜ。あの真っ黒な奴らをボッコボコにしてやるんだ。人間の底力ってやつを思い知らせてやろう。